でした。9時40分発のバスは発車時刻でございます。美味しいカードできる。Please hold the hand when you are with young children during the ride. 竹浦の里。竹浦の里、はい、じゃあ手荷物セルフでいいです。はい。勝浦方面です。お客様の安全のためシートベルトの着用をお願いいたします。非常口、トイレはバス。スイカでお願いします。大丈夫です。はい。荷物出します。よろしくお願いします。アレナがあるぞ。涼しい。
ろだ。受付ね。どこ？なんか違う気がするけど。ここだ。入り口。受付ですね。はいで、ここと同じ高さの地面上はすべて芝エリアになってます。はいで、そこの一段上の、後ろのところがグランドエリアなんですけど、竹林エリアっていうのが手前10、11、12、16、17と、ここが火が入りやすいところになるんですけど、はいデッキが一つと前に土の地面がついてるのが10番ですね。はいで、11番はデッキが大きいデッキ。はい。と普通サイズのデッキがちょっとだけつながってるような感じになって、ちょっと全体的に広いの。12番はデッキ一つと前に広い芝の地面がついてます。はいで、13、14、15はデッキがそれぞれ2つずつあって、両方お使いいただいてもちろん大丈夫なんで、16、17はこっちの田んぼとかの景色がよく見えるデッキの上から、はい、サイトになりますので、はいもうどこにしてもらっても大丈夫なので、ぐるっとですね、見てもらって、お気に入りのところでご利用いただければなと思います。はい。ゴミステーションになるんですけど、はい缶、瓶、ペットボトルって書いてあるので、書いてあるところに入れていただくような形で、でそれ以外のものについては、燃えづらいような貝殻とかですね、そういったものを入れていただく袋と、燃えやすいようなゴミを入れていただく袋っていう分類になってます。はい。見に行ってきどうます。ぞ。すごいな、広い。
えるかな。塩分タブレットは当たりですか？これはね、おまけです。おまけですか？
Thank you.